れから3問のリスニングクイズを行います。演奏を聞いて正しい楽譜をあ、い、うの中から1つ選びます。各問題は3回繰り返して演奏します。全問正解を目指して頑張ってください。第1問。1回目。1, 2, 3. 2回目。1, 2, 3. 3回目。1, 2, 3. 第2問。1回目。1, 2, 3. 2回目。1, 2, 3. 3回目。1, 2, 3. 第3問。1回目。1, 2, 3, 4. 2回目。1, 2, 3, 4. 3回目。1, 2, 3, 4. できましたか？次回のリスニングクイズもチャレンジしてください。それでは、さようなら。